涌井、福浦が呼ばれています。ヒーローインタビューです。涌井投手、そして福浦選手です。涌井さん、マリーンズファンは涌井さんのお立ち台を待ってました。今この歓声を聞いてどんなお気持ちでしょうか。いや、もう素直に嬉しいです。2ヶ月ぶりの5勝目、ご自身のピッチング振り返っていかがでしょうか。いや、まあ、相変わらずのホームラン打たれましたけど、まあ、でも、福浦さんのタイムリー、綺麗なタイムリー、感動しました。マリーンズがこの後混戦のパーリーグから抜け出すためには絶対に涌井さんの力が必要です。マリーンズファンはみんなそう思ってます。そのあたりいかがでしょうか。はい、自分でもそう思います。さあ、そして同点の7回タイムリーヒットを放った福浦選手です。福浦さん、あの打席、スタンドからの声援、今日マックスボリュームになってました。いや、まあ、1打席目から、マックスボリュームだったと思いますけど、なかなか、チャンスで打てなくて、まあ、毎回枠が投げるときは、ね、なかなか点が取ってあげられなくて、なかなか勝ちにつながらないんですけど、本当に枠はいつも粘り強くいつも投げてくれるんでね、なんとかあそこで打てて本当に良かったと思います。はい、福浦さん、タイムリーヒットを打ってベンチに帰ってきた時、もう満面の笑顔でしたね。いやー、本当に4度目の正直だったんで、ほっとしてますし、やっぱり本当に枠に勝ちつけさせてあげたかったですし、僕がどっかで、1本でも打っとけばね、もっと楽に枠が投げれたんじゃないかなと思いましたし、まあ、本当に3打席は反省して、まあ、4打席もやっと打てたんで、よかったです。さあ、そして今日のヒットで2000本安打まであと15本になりました。ファンの皆さんは福浦さんの2000本安打の満面の笑顔を待ってます。そのあたりいかがでしょうか。そうですね、まあ、まだまだですけど、本当になんかチームのためにね、一本でも多く、勝利につながるような今日みたいないい場面でもっともっと打てるようにね、自分も精一杯頑張っていきたいなと思いますけど。さあ、チームはこの3連戦3連勝、そして今日ソフトバンクが負けましたんで、マリーンズ単独3位になりました。さあ、それでは最後に涌井さん、ファンの方々へ向けてメッセージをお願いします。福浦さんの話をちょっと真剣に聞きすぎて 何も考えてなかったんで、まあ、でもこれからも福浦さんは、チームのために打ち続けると思いますし、まあ、自分もチームの順位がどんどん上に上がるように投げ続けたいと思います。今日はありがとうございました。今日のヒーロー、涌井投手、福浦選手でした。いや、ベテラン2人のインタビューでしたが、涌井投手、福浦選手、持ち上げますね。そうですね、やっぱ福浦さんのね、まあ、コメントも面白いのあるんで、やっぱりこの2人のウィアーが見たかったですね。ウィアーね、ぜひ球団の方にですね、要望してみてください。そうですね、今年中には見たいです ね、はい、そういうシチュエーションがあるといいですよね。いや、本当に福浦選手もこう大事打席からチャンス巡ってきて打ってなかったのでというのもあったんでしょうが、おそらくこの勝ち越しのタイムリーほっとしたでしょう。ベテランの活躍があって、そして田村の